世界一わかる？エニアグラム。エニアグラムとは性格分析手法の一種です。エニアっていうのは9を意味してて、グラムっていうのは図っていうのを意味しています。ダイアグラムのグラムと一緒ですね。血液型とエニアグラムっていうのは直接関係ないんですけども、血液型性格分析みたいなもんですね。A 型几帳面とか B 型個性的とか O 型 AB 型とかよく言うじゃないですか。あれと同じような感じです。血液型は4つに分類するのに対してエニアグラムを9つに分類します。で、実は共通点があって、それはどちらも生まれながらに決まってるってところですね。なので将来的には DNA 診断とかできると思ってます。この動画ではまず9つのタイプの紹介をしたいと思います。次にタイプの関連性について説明したいと思います。エニアグラムっていうのは9の図っていう話だったんですが、それはこういう形をしています。円のところにここから1番2番3番4番5番6番7番8番9番と数字を打っていきます。これがエニアグラム図です。で、それぞれのタイプには独特の変化があるんですけども、それをここでは怪しいオーラという言葉で表します。それぞれのタイプの典型的なオーラを並べたのはこの図になります。1番から順番に海老蔵さん、伊集院さん、めぐみさん、マツコさん、タモリさん、有吉さん、さんまさん、アッコさん、恵比寿さんの順番に配置しています。いかがですか？もうキャラが大渋滞ですよね。それぞれ詳しく見ていきたいと思います。この写真は海老蔵さんがまだ結婚してない若い頃の写真で、このピリピリした感じっていうのはものすごいタイプ1独特の雰囲気なんですね。温和なタイプ1もいるんですけども、このピリピリ感が絶対どっかにあります、タイプ1には。続いてタイプ2です。この伊集院さんのこの温和化したこの笑顔、これはもうタイプ2独特のオーラですね。人の悪口とか絶対言わなさそうな、もいわゆる癒し系のオーラを持っています。ここまでは分かりやすかったんですけど、次が難しいです。タイプ3のオーラの特徴はその二面性にあります。このめぐみんさんの表のオーラはこの優等生で、裏のオーラはこの腹黒っていうちょっと感じがあるんですね。ほんとめぐみんさんごめんなさい。で、この表のオーラと裏のオーラを2つを持ってるのがタイプ3の特徴なんです。で、基本的には表の優等生オーラが前面に出るので難しいんですけども、判定は必ずできます。次はタイプ4ですが、このタイプ4も2つのオーラがあります。1番目はキャーとかいうここ弾けた感じのオーラですね、明るいオーラ。2番目が私なんてっていう自虐的なオーラなんです。で、タイプ3と違って2を隠したりしないんですね。1と2を行ったり来たりするのがタイプ4の特徴です。本人は2が自分の本当の姿だと思っているところが面白いところです。続いてタイプ5です。タイプ5、このタモリさんの一人でブツブツ言うような、この内にこもったような感じのオーラが5の特徴的なオーラです。この内にこもる感じはすごい独特なんですよね。続いてタイプ6です。この有吉さんの何やってんのっていうような、このウリッとしたような顔が非常に特徴的です。で、ここの目尻のところにシワが寄るっていうのがすごく特徴的な表情で、これはタイプ6の判定の決め手になります。タイプ7はこのさんまさんのちっとる気のドヤっていう顔ですね。もうこの自分自身をもう揺るぎない自信がある、この感じがもう特に特徴的です。タイプ8はこのアッコさんのかかってこいやっていうこの怖い表情です。で、常に怖いかっていうとそうじゃなくて、あるこのなんか引き金を引いた時の怖さっていうのは本当にすごいです。最後タイプ9、恵比寿さんのザ天然、この表情はもう9独特ですね。さて、タイプはどんなものかざっと見てきたんですが、後半ではこの関連性について説明したいと思います。改めて各オーラを並べた図です。この図を見て皆さん、これバラバラだじゃないかと思われるんじゃないでしょうか。
でも違うんです。これらの中には関係性があります。この9つのタイプは3つの要素からなっています。この3つの要素とは、自分、気持ち、起きて、この3要素です。自分というのは本能、気持ちというのは感情、起きてというのは思考という言葉で他の本では語られたりします。本能というのは自分の生存本能みたいなもので、この自分という字がそのものを意味します。この感情というのはもう気持ちにすごく近いですね。この最後の起きてと思考ははぁって感じだと思うんですが、後でゆっくり説明します。それぞれ3要素をエニアグラム図に配置すると、自分がここにあって、気持ちはここにあって、起きてはここに配置されます。では自分軸からまず説明したいと思います。自分軸はこの縦の垂直の軸です。自分要素が一番大きいのは9番で、一番少ないのは4番と5番です。自分軸の頂点に君臨する9番は、極端に言うと自分しかありません。周りに興味はないってことなんですね。全く興味はないかってそうじゃないんですが、基本的に周りに何が起こっても我関せずっていう感じなんですよ。これに対してその反対側の4番と5番は自分がない。もうこういう言い方すると非常に失礼なんですけども、常に周りに気を使いながら生きてるって感じなんです。自分軸の両極端の9と4、5はこんな感じなんですが、他のタイプはどうかというと、この真ん中の線で きっぱりと2つに性格が分かれるんですね。それどういうことかというと、こういうことです。近くのコンビニに行くとしてですね、その時にすっぴんがありえるかっていう話です。上の5グループは超楽って感じなんですけども、下の4グループはもう本当ありえないです。すっぴんだけじゃなくて、ジャージとかいう、自分にとっては楽だけどだらしない格好ができるかどうかで分かれます。次は気持ち軸についてお話しします。気持ち軸はこの絵の中でこの斜め右の軸です。頂点に君臨するのが3で、対極にあるのは7と8です。この気持ちというのは、好きとか嫌いとかいうそういう単純な感情ではなくて、人情の機微といったま文学的な感情を表します。そして3は他人の複雑な感情、例えばプライドとか嫉妬とかそういう感情を手に取るように分かります。これに対して対極にある7と8は本当に人の気持ちわからない、もう あえて言えば違う惑星の住人みたいな感じなんですね。この気持ち軸に関して他のタイプはどうかというと、このように真ん中に線が右半分と左半分ってめっちゃ違うことがあるんです。それは何かというと、国語のテストです。特に小学校の国語のテスト、この5グループは本当楽勝なんですけども、あとの4グループは本当全くわかんないんです。ここで作者はどう考えましたかとか、あの問題ですね。最後がこの規定軸です。これ一番分かりづらいので詳しく説明します。この方向の軸ですね。起きて軸の頂点に君臨するのは6です。世界のルールと書いてますけども、例えばマニュアルとか規則とか、そういう分かりやすいのもあるんですけども、もっと分かりづらいので人間関係とか、そういうルールも含みます。その頂点に君臨するタイプ6は、例えば先輩とか後輩とか、そういう人間関係にすごく敏感で、すごく厳しいですね。そしてああすればこうなるという、そういう理屈についてすごく敏感であり長けてます。一方対極にいる1と2は掟とはもう破るものっていう感じなんですね。例えば時間に対して非常にまあルーズであったりします。自分が納得することとか人の気持ちを優先することによって時間に遅れても平気だったりします。この軸も真っ二つに分かれます。それは何かというと説得可能性ですね。上の5グループはメリットデメリットを提示することでリズムで説得可能です。これに対して下の4グループは自分がこう思い出したらテコでも動かない頑固さがあったりします。ではまとめです。エニアグラムとは人間を9つのタイプに分離する性格分析法でした。このように各タイプは独特のオーラを持っていました。各タイプは一見バラバラなんですが、この自分、気持ち、起きてっていう3つの要素からなっていて、3つの軸のグラデーションでその性格が決まるっていうものでした。この3要素は心のものすごく深いところを
表しています。にもかかわらずそれが表情、仕草、リアクションに出るっていうところがエニアグラムの凄さなんです。つまりある人の表情や仕草を見た瞬間にお心の奥底が見えてしまう。まさにこれは最強の人間学なんです。このチャンネルではこれから大量の事例を通してエニアグラムを解説していきたいと思います。よろしくお願いします。